どうもジェニンです。どうぞよろしくお願いしますということでね、すみません、ちょっと遅刻っていうことで、設定に手間取りングみたいな、そんな俺も可愛いと思って、今日は見てくださいということでね、よろしくお願いしますっていう。聞こえる ?OK? いやーってどこだよこれ。もう何も示してませんよねっていうね。そう。いうことで、本日、スマイネル軍団2頭出しということでね。おつおつどっかわいって言うとね。そう。2頭出しということで、1レース、マイネルブレスと。それから、5列かな。ジャパンということで。まあ、間ちょっとね、開くんで一旦切らさせていただきつつ、まあ、現地、園田競馬場から、お届けいたしますっていうことでね。そう、ハゲってどういうことこれ。ハゲって初対面で失礼ですよねっていうね、これ。そう、しんちゃんいい加減園田の再会から抜け出そうぜ。俺も抜け出したい、マジで。この最低限から抜け出したい、マジで。あ、ピンクマン、これ内田敏夫、これピンクマンだよ。ピンクマン、これ見える、みんな。内田敏夫だっけこれ。ダバとダバの失礼だよねこれね。伊藤出しとかね、頑張ってるんだから、本当応援よろしくってことで。そうね、あ、こんにちはってことでね。こんにちは。ミスターピンクマン。なんか飲んのかな今日ね。そう、いうことで、北関東の英雄。あ、そうなんだ。なんか所属競馬場がなくなってフリーで、もうなんか点々とこう流浪のなんかなんていうの、ジョッキーみたいな、そんな感じだよ確かね。そう、ね、ミスターピンクっていうことで。ちょっとね、今日まあ第一ですからね、プレス、まあ、出走ということで、頑張ってほしいよね本当ね。頑張ってほしい。地方競馬でイメージ、あ、知ってる。だから俺も、あ、ピンクマンだみたいな、その他に来てたんだみたいな、それちょっと意外みたいな。そう、今日はね平原さんにね乗ってもらうということで、どうやら平原さんがねいつも調教をつけてくれてるみたい。だからそこは本当ねありがたいなと思って。そう。ね、流浪の馬主。あ、俺ですかっていうね。だ、ほんとね、頑張っていこう。マジで。諦めたら、そこで、ゲームセットだから、マジで。プレス何万人気だろうね。今、あ、出た。ちょっと待ってよ。マイネルブレス、あ、470キロ、プラス5キロ。ね、いいね。バタージュ振ることはいいことだよねっていうね。そう。あとはどうだろう。ちょっとまだ人気出てないけどね。そう。マジ新元気してる。あ、元気してるよってことでね。そう。今ちょっとパトックからお届けしておりますってことで。頑張るぞ、ちょっと。ほんとね。応援してくださいっていうマイネルブレス。頑張るでしょうね。平原。ちょっとね、川原さん。あ、島川原さん。あれ島原。あ、そっか。川原さん出てないんだ。島原さん、あれ川原さんじゃなかったっけ、女の名前があって。あ、違ったっけ。え、泣いた。ちょっと、いやー、今日どうだろう。今日はね、でもね、めっちゃ寒い。とりあえず言っていい？めっちゃ寒い。だもう、ほんとね、ちょっとね、こんな時に泣いたんだよ、みたいな。そう、これ、来週大丈夫かな？まあ、一応ね、来週、ラストナイターってことでね、まあ、ちょっと現地で皆さんと、ちょっと、相まみ合いませんか？みたいな、そんなこと言ってんだけど、そうそう。え、家賃先に払え。払わないって言ってるだろ、だから。あのね、ちょっと言っていい？まあ、馬代を払いました。ね。馬代を払いました。そして、厩舎の予託料を払いましたと。完全に残金ゼロ。給与の振込口座なのに、残金が、1900円っていうね。本当に子供貯金かっていうね、マジで。そう、ね、リスナーさん来てますかってことでね。あ、今日ね、井上プロとあとね、おいらさんがね、来てた。今、ちょっとこの周りはいないけどね。そう。来週行けたら行く。あ、本当に。そう。ただね、めっちゃ寒い。めっちゃ寒いから、その辺ちょっと防寒具、しっかりねってことでね。そう。着順合計予想クイズ、9着、10着、19が現在 1.0 倍です。どういうことっていうの、これ。どういうことっていうの、ちょっと、日本語でってことで。そう。とりあえず、うちの、マイネルブレスね。あ、でも、あ、出た。5.8 倍。5.7 倍か、今。まだちょっとまあ、発売後なんで、ちょっと、発売したてなんでわからないけど、1、2、3万人気か。
マントネ3番人気。そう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 。うん、え、懐と同じくらい。寒そうだねってちょっと食え。うん、マジでちょっとそれ勘弁みたいな。現実ですかっていうね。そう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 。うん、え、今日は大応援団。あ、まあ大応援団っていうまでじゃないけど、うん、ちょっと頑張ってるっていう。そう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 。うん、え、今日す、どうしたっていうね、これ。うん、ちょっとなんか途中でなんか行きたいとかみたいな。そうそうそう。うん、え、寒いの。髪がないから、図星図星みたいなね。そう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 。うん、ちょっと寒いな、しかし。違う感じかな。平原さんこれ、これ平原さんこれ、うん、2番ってことは、あ、うちだよねこれ、うん、これ平原さん登場ってことでね、初対面ですよっていう、そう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 、うん、これいいねこれ、うん、頑張ってほしいな、平原さんよろしくってことで、うん、うちのブレスよろしく、調教をいつもつけているらしい、うん、え、作戦、いやね、逃げたいというかね、まあ C3 だからさ、後ろから行ったってもう、どうしようもないだろうっていうね、うん。あるから、ここはまあ、ある程度まあ、中段ぐらいにつけて、うん、抜け出しを狙うと。で、ブレスはやっぱその、飯田先生が曰く、その、一回抜かれてしまうと、ちょっと気を抜くところがあるから、まあ、ここからね、早めに仕掛けて、ロングスパートみたいな、うん、がいいかなみたいなね、そうそう。ここは一着勝ちで、いや、どうだろうなもうね、ゲップが出ましたけど、完全に、もう、IT じゃないんだよね。うん。まあ、ちなみに女を舐めんなよって8番の馬、まあ、うちのね、ジャパンちゃんが、うん、まあ、勝った馬っていうか、ジャパンが初勝利したときに、まあ、出てた馬ですと。うん。勝ちたいね、マジで。そうそうそう。うん、5から4、6、8、9。入っとらんがな。入っとらんがな、それ、うちの馬。うん、そうそうそう。うん、阪神ありがとうございます。あ、こちらこそってことよね。そうそうそう。うん。まあ、マイネルブレス、まあね、ちょっとね、プラス5キロっていうのはこれいいんじゃないかなとは思ってる。マジで。うん。ね、今ちょっと馬連単か。馬連単で2番からは、まあ、ほぼ万馬券か。うん。2、8が22倍という感じでね。そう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 。3着ぐらいあってもね、いや、もう3着とかでこんなね、半周遅れしてもね、不思議じゃないぐらいの、あるんだけど、そうそうそう、まあ、ちょっとね、ブレス、まあ、血の増える薬、うん、割り勘でね、うん、飯田先生の割り勘で買って飲ましてるから、まあ、その辺聞いてくるといいですね、というのは言ってる。うん、そうそうそう。一応8が上位、8が上位ね、そうそうそう。うん、8がまあ、マタンとかでは売れてるかなって感じ。うん、そうそうそう。うん、もう体重とか関係、まあね、まあね、ただ、ドマイナスよりいいだろうっていう。ドマイナスよりいいよねっていう、うん、あともやっぱり元気でパドック、まあ、毎度なんだけどね、うん、毎回なんだけどパドックが回ってればいいなと思ってる、元気でね、そうそうそう、うん、え、今日はドイツ、あ、今日はね、マイネルブレスとあとは、スマイルジャパン2頭、うん、まあ、ちょっとね、ムービーの話、さっきね、橋本厩舎に、人と話して、まあ、ムービーはちょっとやっぱりね、やっぱ、爆弾みたいな感じで、まあ、年内ちょっと無理かなと、うん、いうので、しばらく様子を見てますと。で、新しい新馬の方は、ちょっとね、大事に来ますんで、まあ、年内はとりあえず、普通に動物としてね、うん、放牧してますよっていう感じ。うん、そうそうそう、うん、何が、うるせえってどういうこと、うるせえって。配信だよね、これ。そうそうそう、うん。門別払い持ちランキング90歳。何ですかっていうね、それが、うん、それが何ですかっていう、うん、そうそうそう、え、プレスでジャパン以下になって、そう、ね、驚くかもしれないけど、正解、もう、俺が一番びっくりしてる、まさかこんなことになるとはっていうね、そうそうそう、そう、うん、ま、ジャパンは今 C2、ね、プレスは C3 の3っていう、うん、しかも、ジャパンが圧勝した馬が今、一番人気っていう、うん、これどうよ、これ、マジで、うん、ちょっと複雑な気持ちだよね、マジで、うん。ただね、まあ、しよかった、まあ、これもでも仕方ない。だからもうやっぱ馬も生き物だからね、うん、体調の良し悪しがあるということだよ。そうそうそう。うん、え、ちなみに昨日、園田は内枠ばっかり来てた。マジ、昨日めっちゃ硬かったよね。うん、めっちゃ硬かった。マジで。うん、だからそこは、今日もね、どんな感じになるのかな、馬券的には。うん、まあ、とりあえず1レースやった後5レースまで時間があるんで、まあ、その辺はね、ちょっと馬券買っていこうかなと思います。はい。意外とニート騎士だから相手が弱いと見下せれば走る。まあね、まあ、そういうとこもあるよね。うん、弱い相手に、強い馬、うん。で、強い相手に食らいつく馬。うん、相手なりみたいなね。そうそう。うん、そういうのは、M の法則でもありますよ、みたいなね。そうそう。うん。いや、ムービーはだから骨膜。うん。ムービー骨膜で、まあ、要は骨折したところが徐々に回復はしつつあるんだけど、やっぱりちょっと爆弾みたいな感じになってて、ちょっと強い調教やると、まあ、ちょっと足が、みたいな、うん、歩様乱れちゃってっていう、うん、だからもう、ちょっとな、今後どうなるかわかんないけど、まあ、年明け、うん、大事を取ってね、行きたいと思います。はい、そうそうそう。死に松どこも34歳、オス、1000本。どういうことやねん、これ。これどこで1000本って、これ、毛根ですかっていうね、そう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 。ちょっとね、頑張っていきたいと思う。うん、とりあえずね、まだ、うん、これちょ移動しようかな、ちょっと移動、うん、ちょっと移動していい、これ、なんか、うん、
ちょっと周りに人がいっぱいいるっていうね。ちょっと移動していいこれ。うん、そうそうそう。え、しんちゃん今日は勝てる気がする。本当に本当に、そう、ちょっと今日ちゃんとね勝てるんだったらちょっと口取りみんな行くみたいな、これ。うん、そうそうそう、頑張りたいよね。うん、なんとかな。まあブレスがちゃんと走ってくれるとね、ちょっとスマイネル軍団としても本当楽なんだけど、うん、やっぱブレス手当てが少ないからね。うん、とにかく手当てが少ないから、もう本当にその持ってるだけでなんか丸損みたいな、うん、感じなんで、その辺がねちょっとなんとかならないかなって思ってます。はい、そうそうそう、うん、しんちゃん毛根1000本しかないの知るかよ、そんなの。俺が書いたんじゃありませんけどっていうね。そうそうそう、うん、来るかな、もう来るかな。うん、そういやしんちゃん以前に競馬で、うん、以前馬は値段じゃないって力説してた。あ、いやそうだと思う、もちろん。うん、いやいわゆる血統とか値段っていうのは確率を上げるもんであって、やっぱ高い馬買えば絶対走るとは言えないよね。それだったらもう不採地のおっさんがね今頃、うん、もう G1 取りまくりでしょみたいな。そうそうそう、うん、ムービーまた日々ね、そう日々というか骨はねだんだん回復してるんだけど、その周りの骨膜、うん、がちょっと炎症入ってるみたいな、そんな感じ。そうそう、うん、その筋って人多い、いや多くない、うん、もう最初だけだった。うん、でやっぱ難関とぶつかって結局売り上げ下がっちゃってるって、そんな感じ。そうそうそう、うん、そろそろ考えないとダメなブレス。まあブレスはね本当に、うん、だそこはちょっと飯田先生とも、まあ、ちょっと今後についてもしこれね着外続けるようであれば考えなきゃいけないっていう、うん、そういうことにはなるかもしれない。うん、マジで。え、5レースまで暇だから馬券、いやちょっとね放送やとこれスマホの電池なくなっちゃうから、うん、一旦まあちょっと皆さんとお別れで4時半ぐらい多分、うん、4時半ぐらいかな、4時半ぐらいからちょっとまた再開ということで。そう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 、うん、え、つか今日見たらブレスはあの勝ち以外人気より上に来てないんだな。あ、そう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 、もうあのブレスはもう初戦の勝ち以外は全て人気以下みたいな、うん、一番人気1倍台でドベってなるからね、うん、暴動を切るレベルだよねこれね。そうそうそう、まあ馬主も見てましたけど、うん、ブレスの勝つところもなっていうか、俺自分の馬が勝つところそもそも見たことないから、そこはちょっと頑張ってほしいマジで。もう相手ははっきり言ってもうこれ飯田先生が厳選して出してくれてるから、うん、相手は弱い、うん、だからここでも勝てなかったらちょっともう本当にどうなっちゃうんだろうみたいなね。そうそうそう、うん、だから本当頑張ってほしいなと思う。え、新庄はスターだからな、しんちゃんは貧乏だからな、その違いどういうことねそれ。そのままじゃんそれ。それだって野球選手とさ、俺ただの工場勤務ですよっていうね。そうそうそう、比べないよねよねっていうね、マジで。うん、今日はブレスのラストランどういうことやねん。だから勝手にちょっと引退決めないでよねっていうね。そうそうそう、うん、ちょっともう来るかな、もう来るかな、うん、もう来るかな。ちょっとね今ね周りに人がいっぱい集まってきました。はい、そうそうそう、うん、ハゲしんちゃん VS 楽しんじょい、どういうことやね。え、楽しんじょいなんて出てるこれ、うん、他のレースですかっていうね。そうそうそう、うん、まあブレスね、なんとか頑張ってほしいなと思います。はい、こんな感じ、頑張ってほしいなと思う。うん、よっしゃ、よし来たよ、みんな来た来た。お、ブレス来た、うん、ブレス来た、うん、頑張ってほしいね。よし、どうですかね。ちょっとまだ今出てきたところですね。まあ いつも通りですよ本当に。なんとねこのパドックの気配のいいことか、うん、気配はいいですね、このパドックの気配の良さですね、うん、で馬っぷりもまあ当然これね C3 の3ではないよねっていう、うん、そうそうそう、マジでもう結果だけ配信、どんな配信やねそれ、どんな配信やねそれ。ちゃんと家庭も見させてくれよ家庭も。そうそうそう、放送もう少し入れてよかった。いや、いいんだよいいんだよ。うん、まあ、なんかみんなとトークを楽しみながらね。そうそうそう、まあその場にいるわけだから、もうね本当に、あでもな、なんだろうね、ブレストのねこのカーブというか、そのなんていうのこれ、コーナー、うん、パドックのコーナーになるとこうなんか早足になるんだよね。おなんなん、どうしたどうした、うん、ブレストどうした、うん、ブレスト気づいたか、俺だよ俺、生まれしたよっていう。そうそうそう、うん、これ、うん、そうそうそう、マジで、うん、気配よ気配、もう毎度ながら気配はいいですよ本当に、うん、そうそうそう、なんだよチューチューチューってこれ、何これっていうね、まだ始まってもいないんですけどっていう、うん、マジでね、諦めるの早すぎるよっていう。そうそうそう、うん、何ハゲってこれただの悪口じゃんこれ、ただの悪口だよねっていうね、これお静かにっていうパドックですよっていう。そうそうそう、うん、いやもうね、もうパドック、もう何今日なんか今日茶がつくの多いね今日ね、うん、8番こいつが女を舐めんなよマジでね、うちのジャパンを舐めんなよみたいなね、勝ってますけどみたいな。そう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 、うん、まあ、今日はねブレスが頑張ってほしいなと思う。うん、そうそう、え、何時、ね、何時だっけ今ね、23分前ってなってるから、うん、あと25分後、うん、25分後、そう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 、うん、今日ハゲダッシュはありません、もう何回言わせ、あ
ブルブル言っちゃってる。ちょっと今の音聞いた、これプレスですっていう、うん、こんな早足とかやってるよこれ、うん、もう走ったってしゃあないみたいなね。そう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 、うん、これがねコースで言うと全く走る気ないんですよこれ。走るとね、あ、15時10分とかってね。ありがとうございます。はい、しんちゃん女を舐める気はないですね。はい、もうめっちゃ舐めますよ本当に。マンコとかめっちゃ舐めますけどね。そうそうそう、うん、今日はハゲダッシュ3本どういうことやねんそれ。3本強め、完全調教じゃんそれ。予後不良になるわ。そうそうそう、うん、いやーこれ本当頑張ってほしいわ。もうねパック見ててね笑けるぐらい気配がいい。みんなも見たら分かるよなこれ。おーマジで、すいませんフラッシュ禁止なんで。あ、ハゲてちょっと待ってよ、こ天然太陽圏ですかみたいなね。そうそうそう、これなんかねカーブ、これ見てこれブレスね、カーブになると早足なんだよ。なんだろうなこれ。あ、飯田先生だ、おーすーってことで、飯田先生、あ、なんかちょっとね飯田先生ブレザー着てかっこいいですねってね。頑張ってほしいね。ね、飯田先生引いてくれてます。はい、よろしくってことで、よろしくメガドックみたいな。うん、え、ホモダッシュ、いつやってホモダッシュって、いつやってホモダッシュって、そうそうそう。うん、お前の頭は横不良ということはね、なんかボロいいなそれ、なんかボロいいなそれ。うん、そうそうそう。まあ、ちょっとね、はい、もうむちゃくちゃですよこの人たちはね、本当に。皆さんお元気ですか？あ、ちょっとね、あのオイラさんがまたちょっと今日来ていただきます。はい、皆さんちょっとお元気。皆さんお元気ですか？はい。ということでね、はい、あのなんか井上陽水張りのねご挨拶いただきましたということで、そうそう、うん、入れ込んでるね、うん、入れ込んでます、はい。ただまあできないよりはねいいんだけどね、もう C3 で入れ込んでるというか、でも結構ねうまっぷりの今多いよ今日なんか知らんけどこれ、うん、なんだろうこれ、9番もいいしね、うん、うまっぷりのいい馬が多いよ、そうそうそう、何金よこせって完全にこれやからじゃんこれ、チンピラですかっていうね、そうそうそう、元気ですってことでね、はい、オイラさんって、漢字読めないこれ、ね、漢字読めませんって、お、ちょっとちょっとブレスってことでね、これブレスね、よろしくってことで、そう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 、うん、これ松のハゲについて一言ってね、ちょっと勘弁してそのね面と向かって言われたらちょっとマジへこみますよみたいな、そうそうそう、うん、そう資産家です、はい、もう超金持ちってことでね、もう身なりが違います、はい、身なりが違うっていう、うん、そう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 、うん、よし、うん、お姉さんねよく来てくれます本当ね、うん、特に金曜日ねこれ泣いた、もうでもちょっとねこれ寒いよね、寒い、うん、しかし夏がいいねやっぱりね、そうそうそう、うん、涼しくなって馬の体調がいいんでしょう、まあ全然いいよねやっぱり、うん、そこはあると思う。だからどの馬もまあちょっと一部あれっていうのもいるけど、いいよ9番とか8番とかやっぱね馬っぷりがいいしね、足もちゃんと前に出てるし、うん、この9番とかもねいいよねこれね、人気してるやっぱり9番、うん、そね、まあ、ちなみにあのブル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 言ってるのはうちの馬です、はいこのブルブル言ってるのはうちの馬ですね、ほんとすいませんみたいなこれ、うん、ね、うん、見てこれ、これどう、これどう、これおお抜群だよねこれね、上が黒のジャケット下が白、あ、そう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 、それ俺、ど真ん中ど真ん中、そうそうそう、うん、ブレスは夏馬じゃないのか、夏馬と思ったら夏負けしてしまいました、はい、夏馬と思ってたら夏負けしちゃったっていう、うん、脱水症状ね、そうそうそう、うん、どうこれマジで、え、あかん、どういうことやねん、だからどこあかんねんっていうね、理由を言えて理由を述べよっていうね、そうそうそう、うん、その他に行くなら早めに行って、あ、言った言ったっていうか、もうツイッター見といてよツイッター、そうそうそうね、行くよ行くよっていうね、うん、まあ、体重増えてきたのはどうなんだ、いや、あのね、いいと思う、うん、もうね、やっぱね、地方は減るよりも増えた方が絶対いいよ、うん、やっぱ使いべりしてくるからね、そうそうそう、うん、だから全然いいと思います、はい、もうね、いい、マジで、もうだってほら、飯田先生引っ張られてるもん、これ、うん、こんだけパドックでやる気あるのな、うん、見てこれ、鶴首、うん、なんかムービーを見てるようだよ、本当に、うん、これ。マジで、うん、ブレス秋馬説ね、もう秋も終わりになりかけましたけどね、そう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 、うん、え、うん、パドックだけですね、人気してるようですが、今日は養分がどういうことなのこれ、解説どういうことこれ、お、そう、あ、北の方の解説よろしくってことで、うん、北の方じゃないかもしれないけど、そうそうそう、うん、お前ツイッター、いや、ハゲッターってなんでハゲッターって、うん、あの多分ユーストリームさんだと下、うん、残球さんだと上に書いてある、そうそう、説明の中に貼ってますよっていうね、うん、そうそうそう、うん、え、ブヒ、そう、ブヒブヒってるね、豚ですかっていうね、そうそうそう、うん、だそれがうちの馬です、はい、でもめっちゃ気配、もう一番のは抜きそうだもんだって、外外回って、うん、もう笑けるよね、もう笑けるマジで、うん、なんでこの馬が走らないんだろうっていう、本当、うん、そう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 、ほらもう抑えきれないもんこれ、ほらすごいよこれ、うん、なんで走らないんだろうこれ、これね、うん、見えるでしょこれ、そうそうそう、え、11月は前の月、まあね、まあね、そうそうそう、確かに、うん、初勝利したのもその月だからね、そうそうそう、うん、え、なんでハゲようと思ったの、 DNA です、はい、
刻まれたものなんで別に意思関わらずってことです。はい、そうそうそう、うん、今抜いて後で抜かれるね、まあそういうことですね。はい、パトックでもうバンバンに抜きまくって、競馬場ではもう疲れてるみたいな、うん、本馬場ではもう疲れちゃってるみたいなね、どういうことみたいな、うん、あ、ちょっとねブレスもう疲れたみたい、なんか、うん、落ち着いてきた、ブレスねもう疲れたみたい、うん、どういうことだよこれマジで。そうそうそう、うん、マップがいいパドックは一番ね、本当に毎度だよ、しかも、うん、前回もそうマジで、うん、知ってる人は分かってると思うけど毎回これマジで、うん、その他のサイレンスズカのことマイネルブレス、そんなに速くないけどね、うん、まず逃げられないからね。そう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 、うん、非常にマップがいいパドックではこのメンバーの一番、そうだよね、そうだよね、俺もそう思う、うん、だけどね、さっきのねブルブル言ってるこれ、ブルブル言ってるこれ、うん、ほら聞こえるこれ、うん、これがうちの馬です。はい、これさ、喉鳴りじゃないよね、もうヒューヒューとは違うよねこれ、うん、花粉症もしかして、ブレス花粉症説マジで大丈夫かなこれ、うん、そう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 、うん、穴がレースではと突っ込み入れた、もう下ネタかよ、下ネタかよ、そうそうそう、うん、今日、いや逃げはしないと思う、うん、まあ出たないって感じもあると思うけど逃げはしないと思う、そうそうそう、うん、ブレス以外で流し、どういうことやねんそれ、ちょっとぐらい買ってくれよ、うん、そうそうそう、うん、ハゲルギー橋どういうことやねん、全部ハゲ、全部ハゲですかっていうね、そうそうそう、うん、まあね本当に、いや俺もそう思う、素人目に見たってな、ちょっと何これ電話ですかっていうね、もしもし、あ、どうもです、お疲れ様です、はい、あ、ちょっと待ってください、後で折り返してもよろしいですか、はい、すいません、はい、ですね、ちょっと、電話かかってしまいまして工場から、はい、普通に出てしまいましたということで、はい、後で折り返しますみたいな、はい、そうそうそう、うん、アナウンサーだって勝手に下ネタ、どういうことなんだから、いや下ネタですかっていうね、そうそうそう、うん、調教師本人が間近にいるのに異変があればわかる、いや異変というか何の話だっけそもそも、そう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 、うん、いや普通にもうなんかブレス落ち着いたみたいな、うん、なんかね落ち着いちゃった、うん、でも鼻がビュー、あ、そう鼻の話ね、うん、まあ普通に鼻鳴らしてるだけなのかなこれね、なんかジューンみたいな、うん、ふんみたいな、そんな感じ、そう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 、うん、え、いや斉藤さんじゃないよ、斉藤さんじゃない、うん、あちょっと折り返すよみたいな、そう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 、え、いや首じゃないから、まあ昨日結構言われたけどね、お前はなん、お前は本当にこれちょっと言われたんだけど、お前は本当に仕事やる気あるのかと、毎日毎日競馬で休みやがってみたいな、どうなんだって言ったから、ないです、全然ないですって言ってやったよマジで、おお、そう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 、うん、え、最低を何をですかってね、そう、あ、ちょっとブレス取りすぎちゃったこれ、もう大事なブレスってことでね、そうそうそう、うん、皆さん、いや、はい、あ、皆さん、そう、皆さん馬券の予測どうですかってことでね、大田さんも聞かれてますんで、そうそうそう、うん、あ、三連服をね教えてくださいって、うん、みんな大田さんのために三連服教えてあげて、はい、まあ二軸でいいと思うんですよね、はい、そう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 、うん、え、何が、な、あるわけないだろそんなもん、うん、やる気あんのかって言ったから、ないでーす、先生ないです、ブイブイって言って、今日はもうスモダに直行みたいな、そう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 、うん、あ、ちなみに昨日もね斉藤さん泊まってったよ夜、うん、1時過ぎに着いたから、まあ放送やんなかったけど、そうそうそう、うん、陣地松野さん退職金は人参3本でいいですか、あのな、人参3本も出ないからマジで、おう、ゼロゼロ、おう、出るわけないだろ俺に、うん、そうそうそう、おう、072オナニーですかっていうね、そうそうそう、うん、5から、あ、5からって、5からって言ってます、ダンスシェイカーからと、はい、いうことです、はい、買うなら2は頭、ブレスは下手に2、3着で買わないこと、あ、なるほどね、それは確かに、お、ブレストーン、5は頭ですね、本当に、はい、まあなんていうんですかね、このパドック周りとは思えないガヤガヤ具合だけどね、さすが園田みたいな、うん、誰も静かにしないみたいなね、そうそうそう、うん、あ、8号絡みでいいんじゃないかなって言ってます、はい、8号絡み、8号から全部流してみたらどうですかと、はい、そうそうそう、うん、まあ、ちょっと行ってきます、あ、3分なら5、6軸でと、はい、いうことで行ってきますということで、はい、そうそうそう、うん、2は避けよう、なんてやねん俺の馬やそれ、そうそうそう、いや頑張ってほしいね、うん、なんかねめっちゃ鼻鳴らしてんだけどね、なんかちょっと詳しい人いるこれマジで、プロいるマジで、そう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 、鼻ねブーって、うん、あれは大丈夫なの鼻は、うん、あと聞いてみようかな伊田先生に、鼻鳴ってますけどこれ大丈夫ですかみたいな、うん、そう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 、うん、え、風かな、ね、ボラギドールですかみたいな、そうそうそう、うん、今逆走するすか、逆走するか、うん、もはや競走馬じゃないだろそれ、そうそうそう、ほら、あ、とうとう一番抜きました、やったねみたいな、
やったね、一番抜きましたみたいな、おパドックで抜きましたよっていうね、そうそう、もう住所をね、この番地まで書くのやめてもらえませんか、本当に、お4丁目21番まで書いて、あと何号みたいな、そこまでじゃん、これ、そうそうそう、うん、アクセみたいなもんなの、それ、うん、なんか、あの、ダンカンこの野郎みたいな、そういうこと、そういうこと、うん、たまに馬が豚に進化するって聞いたことあるけど、それか、あるわけないだろ、あるわけないだろ、そんなもん。ビビるわそんなもん急に、うん、父ネオユニバース、母父ブラッシングサイレン、種別豚みたいなあるわけないだろそんなもん、うん、そうそうそう、うん、705ね、もう完全にマンション名ですねみたいなね、そうそうそう、うん、もう やりたい放題だな君たちは本当に。あ、平原さん乗るよ、うん、向こうね、ちょっとこのままで見えないけど、うん、平原さんが乗りますと、うん、ピンクマン乗ったけどね、ピンクマンその向こうね、うん、お、ちょっとブレス乗られて立ち上がるみたいな、うん、そして乗ってさらに気合が入るというか気が悪くなる感じだねこれね、うん、どうなんだろうこれ、走りたいのかなこれ、値段を高くなってたから、そうそうそう、うん、2がどうしても気になるんだって、あ、いや2がどうしても気になる、分かるよ、俺もめっちゃ気になるもんだって、そうそうそう、うん、こんにちは704の12です、やめて本当に、めっちゃ喧嘩したからその人、そうそうそう、うん、いやどんどん、いやここは外だからね、うん、ほら、平原さんに乗ってもらった、うん、平原さんって可愛い顔してるのね、うん、平原さんって可愛い顔してるのね、これね、うん、全然いけるな、これ、倍なんでね、そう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 、うん、え、しんちゃん本当に個人情報でも、本当だよね、それをね、惜しげもなく晒す人が多いんだよね、うん、ということで、ブレス、頑張ってってことでね、そうそうそう、よし、うん、ってことでね、あー、マジで本当に、いやね、あ、しんちゃん、あ、いや、そっか、値段を書くなってだから、お値段もね、それはちょっと言いませんけど、まあ、うちの、とりあえず年内は、まあ、やっぱり、一歳馬だから、普通に、動物として育てて、うん、まあ、ね、年明けから、調教とかね、まあ、クラウンを捨てからか、うん、いうことです。はい、そうそう、うん、なに、HD ということで、HD って、うん、え、気配はめっちゃいいよ、うん。毎度だけのね、気配がいいのは、そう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 、もう、マジで、は、何これ、ハゲ出しって、マジで、解説ブレス、相当気になる、いや、ほんとそうだよ、だって、あれもだって、めっちゃいいもんだって、うん、え、これどこ行く、あ、これは、今から、本場は、うん、本場は、何が、走れ、バカ野郎、もしかしたらね、これちょっとね、ブレス、ちょっと相手弱いから、これ、すごくいいチャンスみたいな、そんな時にね、ハゲ出しとか、マジで、そのハゲ出しとか、ある、あるわけ、あるわけ、園田レイスコースターいうことでね、そうそうそう、さ、ブレスどこ、ブレスまだかな、う、山田雄大君だ、雄大君6番、うん、マジで、う、大丈夫でしょ、今日ちゃんと今日はボタンを触ってないから、マジで、う、ボタン触ってないから、そうそうそう、お、何やってんのって、う、お、ちょ、6番がまた、あ、ブレス行った、う、でもね、ブレスね、普通に返しができるようになったんだよ、ほんとね、お、普通に返しまでできるようになったの嬉しい。マジで。おお、これほんとね、よかったよねっていう。そうそう、うん、34歳馬の激走。ほんとね、勘弁してください。もう34なんで、もう、走るたびにね、寿命が縮まるわけですよ。そうそうそう。え、ブレスどう見てもこんなところで走る。いや、ほんとそうだよ。いや、マジ、それはね、多分、普通に競馬やってる人だったらそう思うでしょ、これ。おお、そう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 。よし。まあ、してよ、これ。うん。ね、各馬、返し馬です。お、ピンクマン。ピンクマンです。まあ、うちの馬じゃないけどね。ピンクマンね。5番。そうそうそう。え、あなたが34歳児ってどことありますって。お、山田雄大君。頑張れっていうね。まあ、うちの馬にはちょっと負けてほしいけどね。そうそうそう。え、そう、伊田先生のおかげだね、ほんとね。よく見てくれてるよ、ほんとに。そうそうそう。今日ちょっと、まあ、毎回期待してるんだけどね、ほんとに。毎回期待してるんだけど、結局、なんかね、もう、ここでもう燃え尽きてるんだよね、いつもね。なんとかな。やっぱり、息はね、入ってるみたいなんだよ、ほんとに。だから、なんとかしてあげたいけどね。そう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 。うん、
ピンクマン VS ピック馬、どういうことだねこれ、ピック馬って、そうそうそう、豚馬ですかってね、そうそう、なんとかなんとかね、うん、頑張ってほしい、プラス体重だしね、そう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 、うん、よし、まあ、みんなね応援して、うん、2番ね、2番の馬、うん、よし、キュートね、キュート立て、うん、そんなに強くないと思うんだけどな、だって見てよこれ、ピンクマンの馬上向いて走ってるもんこれ、ほら上向いて走ってるよこれ、おこんなに負けんのか、うちの馬はマジで、そうそうそう、え、3に全部行けって外人が、 3に全部外人、どれ外人が言ってんのこれ、そうそうそう、あ、プットオールユアマネオンナンバー、ほんまや、あ、ほんまやこれ、おお、いや俺普通になんかスパムかなと思って飲むのまスルーしてたんだけど、そうそう、うん、外人3に全部行け、2だろ2、どう考えたって2だろマジで、そうそうそう、うん、2だよって、うん、アイアムホースオーナー、うん、アイアムホースマイホースイズナンバー2、プリーズベッドナンバー2、オールマネーテンキュー、どうこれ、おう、どうこれ通じたかなこれマジで、そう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 、うん、お前走よりもサラブレッドっぽいキャラクター、そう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 、だからうん、ちゃんと返しもできてんだよマジで、そうそう、うん、まともに走れば大差で勝てるけど松野いるから大差、どういうことだねそれ、完全に俺のせいじゃんそれマジで、そうそうそう、うん、外人イエーイってことでね、みんなちょっと英語ね、イングリッシュプリーズだ、そのだレースコーサーみたいなね、これそうそう、そんなにうるさいってどういうことだ、うるさいって、あ、ブーンってね、車通りましたけども、そうそうそう、うん、ここまでは名馬の雰囲気、前そう本当ね、返しはね一流、え、これもしかしてこのままジャパンカップダートですかみたいな、 JBC ですかみたいなね、そうそうそう、うん、ブレスの負け癖は本当ね、負け癖、まさにその通り、うん、もう負け癖だよねこれ、うん、なんとかなんないかな、そうそうそう、うん、え、何気に通じるよ、いや通じる通じるね、そのね全部こう気持ちだ気持ちね、セックスに言葉はいらないぜみたいな、そうそうそう、うん、女を舐めんなよ、めっちゃ舐めますね、はい、もうめっちゃ前期とかしますから、はい、そうそうそう、うん、あの車に当たって慰謝料、どういうことだね、当たり屋か、その競馬場で当たり屋とかないから、だからおちゃ、うーんとかだねこれ、お、トヨタレンタリース神戸っていう、お、来ましたよっていう、そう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 、うん、よし頑張ってくれよブレス、マジで、お、みんなもちょっとね2番の馬応援してくださいってことで、うん、ちょっと後ろから行くんでね、まあ内っぽい内枠はちょっとねどうかなと思うんだけども、お、まあ、頑張ってほしいなと思う、お、そうそうそう、よしいい感じだな、頑張ってほしい、うん、まあね輪乗り中、うん、よし、誰だっけ、平原さんはあの調教ずっと積んでくれてるから、多分ブレスのことはまあ普通に、うん、分かってると思うから、その辺は OK、うん、だからちょっとねこれで、まあ、変化、うん、なかったらいいなと思ってるけど、うん、よしいいね、ちょっとね寒い、とにかくマジで、お、寒い、ブレスの馬体見ると馬券買いたくなるけど、ここは我慢しなくていいよ、だから我慢しなくていいよ、そうそうそう、うん、ブレスの単勝、単勝誓ったの、あ、マジで勝った、単勝買ったの、え、マジで何番人気ですかっていうね、そうそうそう、うん、よし、あ、確かにブレスはもうぶっちぎるか、もう本当にドベかみたいな、うん、だ服より単向き、確かにね、それはその通りかもしれない、俺も前向いたよな、それって、うん、だ復活するときは、まあ一瞬だと思うんだけどな、うん、そうそうそう、頑張ってほしいわ、うん、まあ、ちなみにね、人はこんな感じ、うん、え、これ本当にナイターですかみたいな、うん、わかるこれみんな、うん、まあまあ寒いっていうのもあるけどね、うん、寒いっていうのもあるけど誰もいませんっていう、うん、2.7 倍、おお、マジでかよ、ちょっとこれちょっと、え、馬主情報流れた、マジで馬主情報流れた、なんか、うん、そうそうそう、まあ、ガラーンって感じね、そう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 、うん、ブレス1万人気ね、うん、まあその皆さんの、期待に応えたいんですけども、そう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 、うん、調教の方が良いから平原にした、あ、そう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 、うん、だから調教の方がいいから、まあ調教乗ってもらってるからね、それちょっと相性見てみるみたいな、うん、地方のまあな地方の現状というか、ちょっとまあみんな買ってくれよ、もうそのだ、おお、じゃあマルチとしてもね、ちょっとお願いしますよ本当に、そうそうそう、うん、多いでも一連さ、こんな、あ、そんな感じ、そうなんだ、まあまあだからこっから人は入ってくるけどね、でもね寒い、もうあかんわこれ、来週どうするこれ、うん、マジで、うん、え、諏訪が10、いやもうねちょっと個人名を出すのやめようね、本当にちょっとお願いしますよねっていうね、そうそうそう、うん、え、前走からマジでちょっとね、諏訪さんありがとうってことでね、そうそうそう、うん、え、また一番人気を言うな、それを一番人気裏切らないよって、まだ走る前だろうだから、そうそうそう、うん、でも3連複じゃ4番人気かろうじて入ってる、あ、まあまあそういうことね、うん、
まあまあ、頭タンっていうのはそうありだと思うよ、ほんとマジで。おタンな、そうそうそう。うん、あ、ブレス単勝4倍、副賞7倍。どんなオッズやねん、それ。どんなオッズやねん、それ。マジで。みんな副賞買うわ、それ。そうそうそう。うん。しんちゃん、馬の馬券は買わないって決めてる。うん、あ、俺の馬ちょっとなんでそれ。うん、まあいいけどさ。うん、まあ応援だけして。じゃあね、応援だけ。そうそうそう。うん、気持ちだけでも十分ですよっていうね。うん、じゅんとこんな、ねえ、北の国からですかっていうね。そうそう。うん、スマイルジャパンっていうダバに負けた馬が人気して。だから、本当に勘弁してよ、本当に。勝手の人の馬をまずダバっていうのも失礼だし、ジャパンは C2 だからね。そうそうそう。うん、ハゲを舐めんなよ。それはそう。本当舐めないでっていうね。寒くてもしんちゃんワイルド、ワイルドだろう俺。寒くても、うちの馬、全然走る気ないけど、応援に来ちゃう俺。ワイルド、ワイルドじゃねえよ、それ。ちょっとワイルドか。そうそうそう。うん、気合いの乗ってるけどテンション上がりすぎない方がいい。まあね、ちょっと乗りすぎかな、やっぱり。そうそうそう、うん、なぜか副賞の方がねつくっていう。そうそう、うん、また何も知らない馬券おじさんがダメだからね、まあ、言うなそれ。本当に申し訳ない気持ちでいっぱい。聞いてくれれば答える。いつもこんな感じですよね。そうそうそう、うん、え、おい、いや、ホイラさんどこだろう。ホイラさんちょっと見当たらない。うん、そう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 、うん、え、副賞売り始めた。おい、ちょっとみんなオツを操作するな、マジで。ちょっと餅つけ、うん、ちょっと餅つけってことで、うん、ちょっとカラスですかっていうね。カラスが飛んできたよ。そうそうそう、うん、え、一番人気来た。うん、ちょ、ほんと何にもね、ごめん。一番人気になったら賞金が入るとかだったら嬉しいんですけど、うん、てかさ、俺思ったんだけど、こうなんかね、例えば単勝の売れ行きで、そのなんかその出走手当決まるとかね、そういう制度いいよね、マジで。うん、そう思わない？そう、あ、そう、でもあんま良くないか、そういうのね。そうそうそう、うん。タンが売れると釣られて他も売れる。まあまあ、そういうのあるよね。おあ、人気してるな、みたいな。抑えよう、みたいな。そうそうそう。うん。だから、その、ボーナス的な感じね。出走ってやって、プラスアルファで、ちょっと1万人気は、じゃあ、ちょっと、なんか、プラス2万円みたいな。そういうのありませんか、みたいなね。そうそうそう。うん。来週はセンターからリスナー入れて放送。センター？センターからリスナー。え、どういうこと？センターって。うん。勝てないと思うけど、かといって、他があれだから、消去法で。うーんっていうね。うん、そうそうそう。いや、だからこんなね、まあ別にブレスいるってもいなくても、C3 なんてもう出来一発だからね、こんなもん。おー、出来一発でもう、どんなんまでも来ちゃうから。そうそうそう。うん。おじさんだよ、あの広場役そう、ま、それ言われた、マジで。おー、なんであの吉村の乗ってる馬、なんだよあの馬、みたいな。あ、締め切りってことで、締め切りってことで、そうそうそう。うん、しんちゃん応援するために、パナの株買ったら、ごめん、本当に。ちょっと、昨日ストップ安。うん。俺が、入社してから、未曾有の赤字2年連続、マイナス1兆5000億。これどう？うん。俺が入ってからマイナス1兆5000億。うん。20年の利益が飛びました。本当に、あ、マイカ君みたいな。マイカ君みたいな。そうそう、1兆5000億だって。うん、お前が入ってから1兆5000億減ったわ。返せって、斎藤さんに言われました。そうそうそう。うん。出来なさそうに見えるブレスが負け、そうなんだよな。だ、内臓だと思う、本当に。うん。だから血の増える薬を、飯田先生のね、半分こにして、うん、割り勘で買った。そうそうそう、うん、頑張ってほしい、本当に。そうそうそう、うん、え、来年ないよ。やめてくれよ、本当に。ちょ、本当、馬主として死んじゃうよねっていうね。そうそうそう、うん、いや、首はもう本当に、もう仕方ない、本当に。もうそれが来たらね。そうそうそう、うん、頑張るしかない。うん、来年また、いや、無職は無理だよ、もう馬主やってるし、4頭いるし、うち3頭走ってないし、うん、てか、新馬も走ってないし、全部走ってないじゃないかよ、これ。もう全部走ってないじゃん、これ。斎藤さん、元気だよ。うん、なあ、社長になってくれたらいいのにな、うん、社長になって俺の給料上げてくれたらいいのにな。そうそうそう、俺でも去年給料上がって、俺確か、おう、俺いくら上がったっけな、確か1日150円ぐらい上がった、確か、おう、確か、おう、上げてくれた、上げてくれた。そうそうそう、うん、マジで、え、パナソニック来るって、いや、もう合併とかないから、マジで多分ね。そうそうそう、うん、転職、いや、まあどうだろうね、ちょっとまあ仕事を選んでる場合じゃないっていうのあるかもしれないけど、やっぱ大阪にいたいな。うん、大阪にいて、こうやって、うん、行きたい時にまあ行っちゃうみたいな。うん、やっぱこれがいいよね、給料。まあクソ安いけど。そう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 、うん、え、ほんと薬病言うなよ、それを。薬病神とか、マジで自分のまあ応援にしてきてるんだから。そうそうそう、うん、え、飯田先生のためにも頑張れ、ブレス。ほんとそう、飯田先生にね、やっぱりせっかくこんだけ大事に見てもらってるから、なんとかね、うん、頑張ってほしいなとは思います。はい、そうそうそう、うん、ハゲって何気にスキル高そうで、あ、俺めっちゃ働きますし、めっちゃ舐めますよ。はい、もうお金くださいっていうね。そうそう、おっしゃ、来たよ、ちょっとこれ、おっしゃ、みんな頼むぞ。2番、よし、行くぞ、よし、うん、俺の肩叩きする1日20万、全然やるよ、全然、肩でもチンコでも何でも揉み合わせよっていうね。そうそうそう、よし、ブレス入った。うん、もう出たなりでいいわ、出たなりで。
うん、もうゆっくりゆっくり、うん、うん、8枠2頭が人気上位だって、結局は、うん、結局は8枠2頭が上位、うん、よし頼むぞ、プレススタート、うん、佐藤前に行くの、どう行くかな、どう行くかな、どう行くかな、うん、まあ出たなり後ろね、うん、オッケーオッケー、うん、いいよいいよ、後ろから行こう、後ろから行こう、ゆっくり行こう、ゆっくり行こう、うん、あー内打ち通るのか、内打ち通るのか、うん、よしよし、後ろから行った、後ろから行った、うん、いいんじゃない、いいんじゃない、これでいいと思う、うん、一番後ろから行った、うん、いいよこれで、よし、うん、いやメールじゃないから、メールじゃないから、よしよし、いいよいいよ、これでこれでいい、後ろから行って、うん、もうこれはもう行ってね、うん、中央でもそうだから、うん、まあもう展開向かなかったらしゃあないし、うん、頑張れブレス、行ってこいよ、いいとこ見せろよ、うん、よし、向こう正面、今隣で2万ないわって言われた、どういうことだねそれ、お、行った行った、いいねいいね、お、いいよいいよ、ブレス、うん、頑張れ頑張れ、よしよしよし、うん、どこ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 、うん、お、行った行ったブレス、お、いいねいいね、頑張れ頑張れ、うん、どこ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 、うん、あーあっち行ったな、女舐めんなよ、うん、お、来た来た、俺ブレス、おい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 、ブレスブレス、え、嘘、おいおい、あ、ブレス来た、外外、バンバリブレス、おい、いいぞいいぞ、おい、逃げてる、あ、ブレスブレス、よし、あ、いけるか、あ、ブレスブレスがっくし、もういいとこだったのな今の、いいとこあったのな本当に、マジで見せ場あったのになと思ったけど、これでも C3 の3みたいな、ちょっとな、おー、何着、誰だよお前も、ちょっと最後のピックマン、マジでちょっと、もうまくり、そうだね、ちょっとなんか昔のブレス思い出すよね本当に、うん、何着何着、4着、4着か、あ、入着した久々に、おお、マジでいけるかと思ったよな今の、マジで、おお、あ、ちょっとおいらさん来ましたってことで、はい、皆さん、はい、チキンなことをしてしまって、はい、これでしか買えへんかったんですよ、これですね、チキンなことをしてしまって58ってことで、あとこれ水分ボンバー、ちょっと待って、58ってこれうちのも入ってなくないですかこれ、これ一応マイナルボレスも、ちょっとチキンなことをしてこんな買い方をして、こんな感じで、はい、マーキーが混んでるんで、ちょっとこれこれ当たりですか、これどれか当たってるんですか、これリスナー馬券が当たってるんで、これ当たりですかこれ、おー、ね、おめでとうございますってことで、そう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 、おー、え、リスナーの反応馬券、当たりです、当たりですって、ちょっと当たってるじゃないですか、ちょっとこれ、いや、これ皆さん、どういうことですかこれ、ちょっと僕の馬を買わずにこれ当たるって、これリスナーさんの予測で、はい、あ、そうですか、おめでとうございます本当に、おー、どういうことこれ、なんか馬主が外れて、なんかこれ周りでちょっとわくマジでこれ、おー、どういうことみたいな、これ、井上君はね、1000年ってことだね、そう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 、おー、皆さん本当ありがとうございます。皆さんの予測で当たりまして、はい、皆さんの予測で当たりましてってことで、おお、よかったね、おお、大浦さんありがとうってみんなに、おお、ね、どんまいってことで、あー、でも掲示板入ったわ、おお、ブレス来た掲示板、うん、ね、おめでとうってことで、ね、大浦さんおめでってことで、ありがとうございます皆さん、ね、戻ります、もう、あ、ちょっと待って、もう一回 VTR、 もう VTR 見る、おお、いいね、いいよ、もうなんかね、いいよね、おお、なんか、おお、なんか久々に見たよな本当に、頑張ろうね、もうちょっとブレス、なんみんな頑張ろうな、ちょっとブレス、これなんかピンクマン邪魔だ、これピンク邪魔だわ本当に、てか、お、女はなめんなって、これ
ジャパン圧勝した馬なんだけど、これ。おお、マジで。ブレスの賞金より、うん、多い。うん。ブレスの賞金より、大井田さんの馬券の方が多い。うん、マジで。そうそうそう。うん。あ、ブレスね、本当に。うん。期待以上の走りをね、してくれたっていうか、まあ、シーサーの3なんだけどね。うん、そうそうそう。良い足だったね、本当に。久々、マジで。良かったですよ、うん、本当。久々だったよ、本当に。おお、いや、やっぱりね、飯田先生、本当頑張ってくれてるから、ここは、耐えよう、みんな。おお。いや、あのね、勝たないか、俺、こずるかもしれんけど、耐えよ、ここはもう本当に。おお、え、ブレス、夏馬だ。いや、夏馬だと思ってたら、夏負けしてしまった。おお、脱水症状になった。そうそうそう。おお、良血なんだから復調すれば。本当に耐えるか、本当に。もうこれ、ちょっと手当てとかめっちゃ少ないんだけど、天球川だから。そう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 。うん。マジで。うん。あ、そこでもう一伸びできるようになれば、本当ね。本当ね。だから、結局、血液の増量剤、飯田先生と、割り勘して買ったやつ、うん、あれ効いてんじゃない、マジで。そうそうそう、うん、そう、こういう競馬できればね、おお、マジであるよな、おお、頑張ろうってことで、大井田さんね、あそこにもう今そそくさと、はい、そそくさと、はい、配当をもらいに来ましたみたいなね。そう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 、うん、マジで、うん、え、もう終わった。いや、もう、とりあえず今日は、あともう一頭走る、うん、5レースに走るから、また16時半、4時半、うん、4時半ぐらいにやろうかなと思って。そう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 、またツイッター見といてください。はい、そうそう。おお、いやー、惜しい。まあでもね、見せ場あったね。うん、やっぱり飯田先生の言う通り、やっぱり貯めて一まくりしてっていうのが合ってるのかもしれない。うん、次ジャパンね。うん、ジャパンが5レース。うん、まあでもね、クソ強い相手だから、うん、もうちょ笑けるぐらいクソ強い相手ばかりだ。中央で3着3着2着とか、うん、そんな馬だから、まあここはね、ちょっとジャパン、ただもうね、今日、厩舎の人と話したけど、言ってた。うん。絶対花切るって。うん。そんな中でも絶対花切ってみせるって。マジで。うん。そう、期待して、マジで。そうそうそう。うん。グラスワンダーを思い出すまくり。ほんとね。うん。いや、ブレスの、初めてのレースもあんな感じだったよ。だから、戻ってきてるんだよ、だから。うん。戻ってきてんの、マジで。え、もう一頭もうダメだ。君らはなんでそうやってすぐ諦める？だ、それがあかんよって言ってるんだから、それが悪いとこやよっていうね。そうそうそう、うん、平僕だし、もう 1.0、マジでっていうね。そうそう、うん、ジャパンの方が期待できんなレベル。まあまあ、そうね、うん、だから、ジャパンは、一応、ここを通過点として、ちゃんとね、うん、その他でやれる馬だというところ、うん、そこをもう確固たるものにしてあげたい。やっぱ、強い馬とやると、クラス慣れしてくるから、うん、その次の弱い馬とやったときは、かなりいいから、うん、そういうの、マジで。うん、平僕はチート、マジで。うん、まあ、ちょっとね、うん、木村ジョッキーの乗る平僕、うん、あれはちょっとま強いわ、マジで。うん、ただああいう馬とやり合うっていうのは、そのクラスが下がった時に絶対プラスになるから、マジで。うん、だからどこまでやれるかっていうのを、みんなちょっとジャパンな5レースまたこの後やるんで、うん、応援してください。はい、そうそうそう。うん、まあ、いうことでね、まあ、ちょっと今舗装車が走ってますけども、うん、あ、ブレス頑張ったけどな、ブレス頑張ったけどな、ほんとね。うん。え、オイラさん。オイラさん、いくら儲けたのっていう。はい。1000円です。あ、1000円儲けたそうです。はい。まあ、全体では1000円儲けたっていうね。おめでとうってことで。そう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 。うん。いや、まあ、なかなかね、馬券儲けるの難しいですけども。はい。まあ、今日も硬いのかな。昨日もね、クソ硬かったんで、園田。うん。ね、その辺どうでしょうかと。そうそうそう。うん。まあ、みんなもね、頑張って儲けてください。え、いや、大応援団っていうか、まあ、2人だけだけどね。うん、ちょっと。今、多分ね、井上プロね、寒くて、うん、寒いから馬の席いるんだと思う。そうそうそう、うん、寒いからさ、ここ。そうそうそう、うん、まあ、いうことでね、ちょっとまあ、園田競馬場からお届けしました。まあ本日ね、第1弾ということで、ブレス、4着ということでね、うん、あちらの電光掲示板にもありますが、4着です。はい、2番4着と、うん、そうですね、まあ賞金8000ぐらい賞金って、うん、まあ、頑張ってね。で、ジャパン頑張れってことで、ありがとう。本当ね、まあ、確かに相手は強い。ただ、もう、どんなことがあっても花行きましょうと。おう、マジで。そこはもう言ってるから。うん。ここ、だからね、この相手で花切れるっていうのは相当だよ、マジで。なかなかないから、マジで。おう。だから、その辺もね、期待していこうと思ってます。はい、そうそう。え、井上プロって言われます。いや、俺の馬の師匠で、うん、入ってもらってる。うん。だから、みんなも来たら、まあ、人数もあるけど、空いてたら全然馬の知的招待するから、マジで。おう。あ、4着1番ね。ね、1番。でかいよ、これ、マジで。おう。でかい、でかい。そうそうそう。だから、ほんと頑張ってほしいわ。な、ブレス。そうそうそう。だから、まあ、C3 の3っていう1番、ドベのクラスだけども、まあ、ここでなんとかね。まあ、相手、何分？ 1分34秒4か。まあ、次のレースで多分ね、このタイムがどれぐらい遅いか早いか、まあ、早くはないけど、うん、どれぐらいのタイムかっていうのは分かると思うけど、そうそうそう、うん、まあ、食った時は勝てると思った。いや、思った、おう、あ、いけるんじゃねみたいな。
ただあそこで止まっちゃうのがやっぱり、やっぱりあるんだな、やっぱり、うん、あそこで止まっちゃうのがね、そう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 、だからやっぱその辺はもう少し、うん、血液の量が増えるとか、やっぱなんか問題があるのかなと思った。だからそこを、まあ、回復するまでちょっとやっていこう。まあ多分サプリは効いてる感じがするよ。おお、マジで能力は能力分走ってる。そうそうそう、今のね、うん、能力というかね、結局心肺機能に要は血が巡ってない、そのヘモグロビンがね、おお、ヘモグロビンが回ってないと思うんだよ多分俺の分析では。そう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 、おお、だからその赤血球増える薬を飲んでもらって、よりこう血が巡るようにね、おう、巡りリズムみたいな、そうそうそう、あんな感じでいきたいと思う。うん、直線向いてから外に逃げ気味だった、あのね、右手前だったけな、左手前だったけな、それがね弱いんだよ。おう、右手前か左手前がすごい窮屈に走るから、おう、まあ、その辺も治るといいよねマジで。そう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 、おう、ハゲチョロビン、どういうことやねんそれ、どういうことやねんってね。まあいうことで、とりあえずね、園田1ですお届けしました。この後は、園田、5レースでお会いしましょう。はい、一旦では失礼します。はい、ありがとうございました。6番エルウェイブリープラス0キロです。